だけやればいいって。これもちょっとスポーツカーちょっと大きめな感じなのです。私は熱狂的ソフトバンクファンなんですけど。あとは編集の方にお願いしましょう。遠くなっちゃったりとかするとかがあるので、ここもね、鏡見ながらやってもらったりするといいと思います。
えたいなと思ってたんですけど、もう買えないですよね。息吐いてください。できるだけ背中にタオルを当てないっていうのがポイントです。若干背筋もトレーニングにもなりますけど、まあ、胸をしっかり開いてで、慣れてきたら手を下ろしてもらって大丈夫です。で、今これね、2人とも結構タオル長めにしてもらってるんですが、慣れてきたらこのタオル幅を短くしていきます。今対角線だからまっすぐしたい、まっすぐです。背伸びして、背伸びして、ちょっとね、そんな背伸びして、伸ばして、で、やっていくと、もう少しね、伸びるかな、肘曲げて、もっと伸びるでしょって感じになってくるので、慣れてきたらだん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 手の幅を狭くしてください。それだけできるだけ。あとポイントはお腹突き出さない、これもポイント。そして息吸う。先生、はい、これをやないとお腹が出てしまうんですけれども、お腹隠してください。全世界の人お腹がおかかれるんで出します。あとは編集の方にお願いします。もう一回キラキラじゃん。次の動画でお会いしましょう。